どうもどうもナッピーです。今日は久しぶりにプラバンでアクスタを作ってみます。使うのはこのシールを使って作ろうと思うんです。過去に作り方動画を載せてきたものは写真をこの縁通りに切って透明の両面テープを貼ってシールにして作る方法を紹介してたんですけど、こういう周りが透明になっているシール、これを使えば切り抜く必要がないので、今回はこれを使って作る方法を紹介しようかなと思います。そのシールはですね、今も販売されてるんですけど、ディズニーリゾートのサイン帳、この中にこんな3種類もシールが入っているんですよ。これで絶対作ろうと思いつつ買ってそのまんまになってたんでいい加減やろうと思って、全部作っても絶対可愛いと思うんですよね。だけど全部はちょっと大変なので、使うプラバンなんですけども、私はこの100均キャンドゥで買った楽しいプラバンが一番好きだったんですけど、もうこれ売ってなくなっちゃってこっちになっちゃってんですよ。こっちが 0.3 ミリ厚さがあったんですけど、こっちはもう 0.2 ミリしか厚さがなくてちょっと薄いんですよね。それなのでもう100均でおすすめのプラバンっていうのがあんまり私の中はもうどれも同じぐらいじゃないかなってなってます。前に100均のプラバンの縮小率調べる動画、もうほんとだいぶ前すぎるんですけど載せたのが一応あります。再生リストにプラバンでまとめてあると思うので、そこから見てください。縮小率の調べ方がこの10センチ角の正方形でプラバンを切って、ちょっともったいないんですけど、それを焼いてみて何ミリになったのかで調べます。100ミリだったのがこれ40ミリになってるので 40% 縮んだってことになります。焼いて100ミリになるプラバンはどれだけ大きさが必要なのかっていう計算が、100割る 0.4、 そうすると250が出るんですね。一辺250ミリのプラバンを焼くとこの一辺100ミリになるっていう計算をしなきゃいけないんですよね。時々やっぱコメントとかで縮小率の計算が理解できないみたいなやっぱめんどくさいんですよね、パーセントの計算なので。私もあんまり好きじゃないんですよ。大きいものを作るとなると10センチ近くなる大きいもの、それは誤差が大きくなっちゃうので縮小率調べてから作った方がいいんですけど、これぐらい小さいものだと1ミリ2ミリずれてもこのシール貼る部分をずらせばいいだけなので、縮小率の動画見てもらってもいいですし、それ見るのめんどくさという人はこれぐらい小さいものを作るんであれば、今まで私これ調べた中でだいたい 40% 縮小するっていうのが平均ぐらいじゃないって私は思ってて、それで型紙の拡大コピーするのも 250% でしてみればいいんじゃないのかなと思うんですよ。とりあえずその数字で作ってみて後で調整するって方法でもいいと思います。それは皆さんお好きな方法でやってみてください。あとこの何分の1に縮みますって表記、これ結構当てにならないんですよね。大体でこういう普通に大きさなんてアバウトでいいよっていうならいいんですけど、シールにぴったり合わせて作りたいってなると結構シビアになってくるので、この4分の1っていうからこの4等分にした1になるのかと思ったら、結局はこんな小さくなって一辺41ミリ4センチ1ミリこんなちっちゃくなっちゃうんですよ。なので4分の1じゃないんですよね。もっと縮んじゃう、そんなことにもなっちゃうので、この何分の1表記はあんまり気にしない方が、それよりは自分でこの10センチ角切って測った方が正確になると思います。昔引っ越しをする前に湯沢屋でこれを大量に買ってまして、もしかしたら気が向いて楽しくなっちゃったら全部作っちゃうかもしれないし、作らないかもしれないんですけどって思ったら湯沢屋のこのプラバンで作ります。
は、この2つ作ろうかな。ミッキーミニーでちょっとハサミで切っちゃいます。シールの周りをこれね剥いで、これをいらない白い紙でも貼ります。そしたらこんな感じにシールに沿って線を引いていきます。この外側の線が欲しいんで、線引くの面倒ならこうやって塗っちゃっても別にこの外側が分かればいいだけなので、そしたらこの引いた線を拡大コピーします。このプラバンは 40% に縮むので 100÷0.4、 そうすると250になるので 250% に拡大コピーします。250、こういうコンビニのコピー機でもパーセント自分で打てますので打ってください。よくこの 250% とかははがきから A4 とか英語から A4 とかそれだとどれ選べばいいんですかとか言われるんですけど、 250% これ私のプリンターだとないので、テンキーで好きな数字打てますのでコンビニのコピー機でもできるはずです。で白黒でいいです。線だけ分かればいいので、はい、こんな感じになりました。紙もこれ普通紙です。今回のこのシールはこの周りに透明のシールがついてたのでこうやって紙に貼って線を引いたんですけど、こういう大カットのシール、こう縁の通り切れてるシール、こういうシールの時はコピーする時にこう色のついてる紙裏に置いてこのままコピーすれば線引くことはないです。こういう周りが透明なものとかはこれちょっとコピーで写らないと思うので、これは紙に置いて鉛筆でなぞるとかした方がいいと思います。いろんなタイプのシールはあると思うんですけど、要はこの縁取りの線が欲しいだけなのでなんか工夫してやってみてください。拡大コピーしたものにこの差し込む出っ張りを作ります。だいたい真ん中を引いて、これで私もいつも作ってるのでこんな型紙があるんですけど、高さ 3mm 横 20mm、 それのこう出っ張りをつけます。これなんかだとちょっと足りないのでもうここ足しちゃいます。そしたらこれをプラ板に移します。移す時はこの上にプラ板を置いてこんなぞってもいいんですけど、結構ツルツル滑って中にピッて引いちゃうので私は一度ハサミで切ります。それはお好みで。それでプラ板に写す時のペンは顔料系の水性マーカー使ってます。これを線通り切ります。そしたらウェットティッシュでこの残った線を拭き取ります。
これがプラバン焼く時のセットなんですけど、雑誌にクッキングシートを貼ったもの、それを2つと、あとくっつきにくいアルミホイル、それでトースターの温度130とか140ぐらいにして予熱をします。あんまり温度が高すぎるとプラバンが急に曲がってくっついちゃったりするので、ほどほどの温度で予熱をします。これで予熱できたので入れます。そうしたらこのシールを貼ります。今まではこの裏から貼ってたんですけど、シールなので表から貼ります。はい、これで本体は完成です。かわいい。こんな感じにできました。今度はここにスタンドを作ります。これがスタンドの型紙です。もう好きなサイズでいいと思うんですけど、私はワイド 40mm、4センチですね。で、高さが3センチ。それで穴の大きさはこの出っ張りと合わせて幅が20で高さが 3mm。これで作ります。そうしたらよく100均で売っているお弁当用のシリコンカップ、平らなところを切り抜いて、これなんですけど、切り抜いたところ使ってこんなちっちゃいんですけど、ここの出っ張りと同じサイズ同じ厚さのシリコンをこれを切って作ります。こんな感じかな。これ作るのが面倒な方は、最初の方のプラバンの時はお湯丸で台座作ってましたし、あと鬼滅のプラバン作った時はあれはレジンで台座作ったりもしてますので、その動画参考にしてもらってもいいと思います。ではこの台座を焼きます。その時縮み切る前にこのシリコンをセットして縮ませるんです。なので途中で結構開け閉めをします。こんな感じでまだ縮みきってない状態の時に、あんまり早いとこのシリコン
抜けちゃうので、ほどほどのタイミングを見計らうのがちょっと難しいんですけど、これで今度は最後まで縮ませます。こんな感じ、シリコン取って、はい、これでできました。最初にはめて緩かったりきつくて入んなかったら、ちょっと台座裏返して入れてみると案が入る時もあります。いくつか作ってみました。こんな感じになりました。皆さんの推しのシールがこの周りが透明のタイプがあるようだったら作ることできますので、ぜひ作ってみてください。今回もご視聴ありがとうございました。